いうことあれ。ネギさんはセギさん。ということはこれ。あ。ということはこれ、はい、これ、はい。ちょっと。いい。出さなくていいって。おお。すごい質感が違う。ちょっと待って。よいしょ。いやだっていいって違う。ちょっと待ってよ。もっとこれちょっと違う。ちょっとやめて。どれ。あ、これ。違うの。どこでも食べ物じゃないよ。かわいい。かわいいね。これはいい。よし。ちょっと待って。ダメだね。よし。滑んないようになってる。そこ、楽しい。よいしょ。なるほど。これがお掃除用ブラシ。いい？バリカン。これバリカン。レシエット。なるほど。ブラッシング。優しい。3ミリと6ミリ、9ミリと12ミリ。なるほど。静かだな。で、これと合わせても使えるし。どこでも合うんだ。すごい。なるほど。
いしょ。足の上やるか。やる？どれどれどれ。おいで。上手ね。どれどれ見してるっちちょっと待ってる。可愛くなってる。オッケー。